長武蔵とその仲間の社内動画お付き合いいただきますと幸いでございます。私ですね、昨日徳場さんの動画をねちょろっと見たんですよ。はい、ちょろっと見たじゃないですよ、結局ね、みんな 見たというか聞いたというかね、やりましたよ。さすがですね、やりますね。何の動画見たんだって、なんかね、速達でお手紙をいただいてっていうね、いろいろ調べてっていうね、そういう話です。要は、用品店、量販店っていうんですか、用品店、ね、そこで、バイクをね、何か頼んだ、そしたら、傷がついて戻ってきたって、なんかしかもちょっと倒したっていうよりも、なんかこう走っててガーッとなっちゃったような傷がついてたっていう話ですね。でそれに対して、ああだこうだっていうと変な、それであまあいろいろ話をしてるっていうことになります。はい、で私ね、昔トラック乗ってる時ですね、その物流センターがあってね、こうみんな並んで待ってるじゃないですか。だから隣のトラックが出るときに、うちの私がちょっと乗ってたんですけどね、左前だったかな、あれ右前かな、あれどっちだったかな、どっちだったかな、ガーッつってぶつけてって、横ですっちゃって、はい、ハンドル切るの早すぎたのね。それで、あーっつって、はいですよ、もう最悪ですよ。だって私もああだこだ言われますからね。なんであれ言われるんですかね、ただずっと待っただけなのね。でその方はね、洋車の方なんですよ。洋車のトラック で自分の量はトラックなんですよ、ね、自分で買って、要はナンバーは、まあ、営業ナンバーつけてますけど、まあ、いろいろね、昔は 今はかなり緩くなってるんですか、営業ナンバー1台でも取れるんですかね、ちょっと分かんないですけど、昔は営業ナンバーなかなか取れなかったんですよね、簡単にはね、取らせてくれない。だからでも自分のトラックでやりたいって人もいるわけですよ。で自分で好きに飾ってね、はい、でも営業ナンバーついてないと違法になっちゃいますし、さらにどこも雇ってくれないですよ、営業ナンバーついてないから、うん、ですよね、で荷主も白ナンバーで やらせたら大変になりますから、まあ、緩い時代もあったんじゃないかと思うんですけど、もっと昔は。で、まあ、そのね、で結局修理云々っていう話になって、当たり前ですよね、修理しないわけにいかないんで、うん、そしたらですね、でうちの会社は、私が働いたところの会社はディーラーに持っていけと、修理ね、うん、ディーラーに持っていけって言われたんですよ。だけどその相手の行きつけの修理屋さんがあるわけですよ、はい、行きつけのね修理屋さんがあって、でそこの修理屋さんから電話かかってきて、うちに持ってきてくれって言うわけですよ。でいや、会社はディーラーに持ってけって言ってるんでって、私なんで私にかかってくるんですかね。で私にね、かかってきたん でそしたらあれですよ、結構強気な言い方、ディーラーなんか持ってったってうちにどうせ持ってくんだよ、持ってくればいいんだようちにみたいなこと言うんですよ。はぁと思って、余計ディーラーに持ってきたくなりますよね。どうですか皆さん、持ってきますか。で結局ね、ディーラーに持ってっても確かにそうなんですよ、大体修理屋さんに丸投げですから、基本的にはね。で要はピンハネするね、ディーラーはね。で修理代も安いらしいですね、ディーラーの修理はね。ディーラーから依頼を受ける修理は非常に安いらしいですね、はい、で部品も全部ディーラーが手配するし、修理屋さん、板金屋さんとかね、まあ、その修理屋さんにとってはそんなに利益はない。ただいっぱい作業をね、もちろん当然のことなんですけど、定期的に何台もね持ってきてくれるっていうことがあるとは思うんですよ、とは思うんですよ、うん、で、まあ、結局ね、でも会社はディーラーに持っていけっていうよりも、向こうはもうこっちに持ってこいって言うし、もうどうしたらもう、じゃあまあでも会社にそれ言って、うん、じゃあいいやって言って、結局そこに持ってってね、修理を、はい、っていうことがあったんですよ、はい、でじゃあどうしてね、そうなったかっていうと、結局いかに安くやるかってことですよね、うん、いかに修理を安くするかっていうことだと思うんですよ。で
結局ディーラーを返してしまえばディーラーの代金になりますよね。ディーラーの修理代、うん、そこになっちゃうんです。で結局修理業者ももちろんそこに行かないで他の修理業者に持っていくかもしれないんですけど、そのディーラーのね行きつけのね、でも結局そこでこう話がその修理代金全部負担個人で払う、結局業者でね払うってことって、まあ、大変ですよね。ただやっぱり自分でやってしまったことはね、まあ、ある程度仕方ないんですけど、でも安くやりたいっていうのは分からないでもないんですよ、うん、やっぱりね、はい、で結局ですね、まあ、壊した分とかね、やっぱだから例えばお店に預かってお店がちょっとね傷つけちゃったと、倒しちゃったと、うん、そうなった時にその修理代をどうするのかっていう、でやっぱり安くやりたいじゃないですか、少しでもね、うん、少しでも安くやりたいと思うんですよ。で、まあ、私もやっぱりね、なんかこうそういうのがあった時にね、やっぱり安くっていうね、そういうのはありますよね。そうすると自分部品から何から仕入れも全部自分のところでやって、そして自分のところで直すと。そうすればほら手間賃は自分で負担で自分でやるわけだから、お金手間賃はかかんないね、工賃がまずかからない、当たり前ですけどね、うん、自分がだから、まあ、負担するような過程ですよね、自分自身のその手間をね、だからそれでゼロだ。あと部品代も、まあ、仕入れで入れられる、うん、だからその分も安くなりますよね。ただそれが他の店舗に行ってしまうと、例えば他店舗でやるとそこの正規料金になりますよね。だから知り合いだったら別ですけど、あ、もしもし、あ、まあいいよっつって、いや、じゃあ工賃さ自分で来てやんなよみたいなね、できないことないですよ、うん、まあ極端なこと言うとね。でも大抵は正規の切った料金を請求しますよね、うん、そうするとそれを負担しなきゃいけない、同じ修理をするにも金額が全然違うわけですよ、うん、でもちろんその修理するこれはね、修理するやった側の話をしてますね、やった側のね、もちろんやられた側としては納得いかないと、どんなもうきっちり直してもらえると困ると、しかもそこのお店でその信用できないと、だから他でやりたいっていう気持ちもね、もちろんある、確かにそうかもしれないですよね。ただ修理っていうのは現状に回復っていうことだと思うので、どういうやり方をどういうふうにそれをね、どこで直すっていうしても、まあ、現状回復っていうのが、まあ、基本なのかな。だそれ以上にはやっぱりできない、うん、っていうことだと思うんですよね。やっぱりそうですよね、保険屋さんだってやっぱりね、なんかそういう時にね、ありますしね。でそのあたりをですね、あのいろいろね、こうでそのお金うんぬんっていう話じゃなくてね、そういう言い方じゃなくて、信頼が置ける置けないっていうね、あのそういう話でね、うまいことやってましたよね、話してましたよね。なんかこうね、かなり言葉選んでましたよ、彼にしてはすごいですよ。でも慎重ですよね、それはそうですね、とてもデリケートな案件ですからね、まあ、それうわーってこれどうやって話そうかな、しかも多分ねその量販店でね、多分知り合いあのよく世話になってるんじゃないかと思うんですよ。だからこれそうじゃなかったらボロクソに多分 言いかねないですよ、彼の感じだと。でもそういう人じゃないんでしょうね本当はね。あれを見ると他の動画とかあるじゃないですか、例えば元ブロガーの方をねこうなんかあだと責めてる人がいると、なんかおっさんとかがそんなやつはとんでもないやつだと、もうすぐブロックみたいなね、本当にあれですよなんつってね言ってますけど、うん、ねお店に対しては言わないですね。これあれなんですけど、もちろんほらわからないですから、一方的な意見なんで、一方的に手紙できたでお互いのあれを聞いてないですからあの一方的にあだこだって言えないね、うん、部分はある当然ですよね、当たりますよね、変に言ってね、実際は違うかもしれないですから。やっぱりこれね面白いことにですね、客観的にこうこうこうでこうだこうだっていうふうになかなか言えないもんなんですよ、うん、いつの間にか自分の都合のいいようにかって言ってしまうってことはありますから、ね、でお互いがいやこうだこうだってね、そうするとやっぱり映像だったりとかそういうのが証拠になると、はい、ですからドライブレコーダーだとかそういうのはやっぱり重要なんだなっていう。で
やっぱりこう事故を起こした時に、いや青だった、いや赤だったっていう話をしても結局分かんないじゃないですか。だって青だと思って突っ込んでんだけど、もう赤に変わってる場合あるわけですから、それをいや青だったって言いますよね。いや赤だったんだけど行っちゃいましたって言ったら、全て非を自分で認めるようなことですから、そういう素直な人はいいんですよ。うん、問題起きない。その後はここであすいませんでしたでいろいろとね進めやすいんですけど、お互いがいや青だった、いやこっちが青だったって やっちゃってると、いつまでたっても話がつかない、うん、そうすると必要なのは証拠ですよ。それはカメラ、ね、あとはもちろんあの言った言わないとかいう話になってくれば録音とかね、そういったことになるのかなと思うんですけど、ビデオカメラで音から何かみんなちゃんと録画されてるのが一番いいですよね。本当にね難しいですよね。でまあ、修理するうんぬんってやっぱりそう、私はですよ、これ私がそう思ったんですよ。どちらかというと自分のところでやりたいっていうのはやっぱり少しでも安くね、まあ、ミスはしょうがないですよね、やっちゃったものはしょうがないんですけど、でも修理をなるべくなら安くやらせていただきたいと、ね、申し訳ないんだけども安くやらせていただけないだろうかということだと思うんですよ。だってその業界ですから、全然違う業界のものだったら自分のところでできないから、ま、お任せするっていうのはありますけど、同じね修理屋さん、だって修理するんであれば自分のところでやっぱりやりたいっていうのはあると思うんですよね。ダメですか分かんない、うん、やられた方はたまたまじゃないですよね。やられた方はたまたまです、私もねやっぱりありますよ、うん、ありますよ、ね、ただありますが、ね、もうでもやってもね、やってしまったものはやっぱりね自分のミスなんでね、それをただやってないのにやったっていうパターンになるとやっぱりいろいろと問題が起きるんでね、はぁっていうことになりますよね。そうするとやっぱりね難しいですよね。そうするともう二度とねそのお客さんとは付き合いなしっていう感じになっちゃいますしね。そのあたりが非常にねダメじゃないですか、ね、でもほら向こうも気づいてなかったとかね、例えばですよ、例えば、ね、傷があったとかね、なんか割れてたって気づいてなかった、でこっちもちゃんとその場で確認しなかったから、でも傷そういうのは一切ないと、そうするとお互いが納得いかないわけですよ、どっちもそういうの非常に困るんですよね。納得、お互いにやっぱり納得する、うん、それが一番いいんですよね。そうじゃないとやっぱりね、そんなことをね思ったんですよ。あ、そのトラックの時もなんかそんなのあったな。他にもねいろいろありますね。やっぱり事故ね何度もやってますから、私それは事故とは言わないぞ、勝手に向こうがぶつかってるのね。だから、うん、自分のミスで事故もいろいろやってますよ、うん、やってますけど、やっぱりね、謝っちゃいけないとかね、よく言うじゃないですか。絶対謝っちゃいけないとかね。で、こう、ちょっとね、どっちが悪いんだ、あっちが、どっちなんだってね、争うとかね。あんまりよろしくないんですよね。でも、で悪ければ悪いって認めちゃ、ね、それでやった方がスムーズなんですよね、その先がね。うん。で、ほら、保険屋さんも、ああ、ここでこうですね。うん、認めるってなんかね、すべて私が悪いんですみたいな一筆書かれるとかね、それじゃ困っちゃいますけど、うん、でも人間としてやっぱりね、最低限ね、あ、すいませんでした、ね、大丈夫でしたか、大丈夫ですよって言うんですけど、こんな感じです。